はい、キャンです。今回は市民ランナーにこそおすすめしたい、高強度なレースに近い距離走のやり方というテーマでお話をしていきます。今回はですね、距離走というものをテーマにしたお話というふうになります。これまでもですね、距離走というのはですね、かなりテーマとしては何回も扱ってはきているんですけれども、距離走というのはですね、その4で字のごとくですね、長い距離をね、しっかりとじっくり時間をかけて、足を作っていくような、そんなトレーニングになっていきます。で、この距離走っていうのは、一応この動画の定義としてはですね、25キロ以上を一度に走るようなトレーニングを距離走というふうにさせていただきますが、この距離走というトレーニングはですね、マラソンをやる上ではかなり大事です。このフルマラソンというところに対してはもうめちゃくちゃ大事。この距離走という練習が、メイン練習になってくると。ただ、ハーフマラソン以下の距離においては距離走っていうのはですね、基本的にはこう基礎作りのトレーニングということになりますので、今回のお話はですね、あくまでもこのフルマラソンで、記録を狙うというふうな観点から見た時の、距離走というところの話です。で、さらに言うと、距離走ですね、どういう感じでやりますよ、みたいな、やったらいいですよ、みたいなことはですね、以前ちょっと別の動画でですね、先日、出しましたので、よかったら遡って見ていただければと思うんですけれども、そちらも合わせて見ていただくと、より理解深まりますが、今回ですね、そのマラソンやるんだったら距離走こういう風にやりましょうみたいなテーマからもう一つですね、その具体性を上げてですね、もう一歩踏み込んだ内容とやっていきたいなという風に思います。で、距離走、そのさっき言った別の動画でも解説している概要だけちらっとお話をしますと、要するにマラソンで結果を出すための距離走っていうのは、基礎的な距離走から、実践的な距離走、得意的な距離走まで段階を踏んでレベルアップさせていくことが大事ですという話をさせていただいております。どういうことかっていうとですね、まず、その距離走は距離走でも、やり方としては大きく分けると2段階の距離走があります。基礎的な距離走と、特異的な距離走と。で、この基礎的な距離走っていうのがですね、まずですね、その足作りとしてやる距離走ということになります。で、特異的な距離走っていうのは実践に近い、結構ね、負荷の高い、レースペースに近い距離走ということになります。で、マラソンで目標タイムが何かしらあったとして、その目標タイムでね、走り切るためには、やっぱりですね、そのレースで狙っているタイムに近いペースで、ある程度事前に長い距離、35キロとか40キロ走みたいなところを、やっぱりできておいた方がいいんですね、絶対に。で、これはね、やっておいた方が間違いなくいいんですよ。30キロまでで、マラソン走れますよ、みたいなね、ことを、情報としても結構出てたりもしますし、実際それは間違いではないと思います。30キロ走まで最低できていれば、マラソン走ることは不可能ではないとは思うんですけれども、やっぱりですね、私も何回かマラソン走って、実際のその経験だったりとか、いろんなね、弊社のお客様とかからですね、いろんなご相談メールいただいたりとかね、する中でも、やっぱりですね、傾向としては明らかに30キロまでしか走ってない方よりかは、35キロ、40キロ走っていうところまでちゃんとやって、やり込んで、レースに臨んでる方の方が、後半にですね、しっかりとこう粘り切れてるなっていう印象はあります。実際私もですね、1ヶ月前、福知山マラソンというマラソンを走りましてですね、この福知山マラソンで、2時間30分切りを狙って走ったんですけれども、35キロまでは2時間半切りのペースで行ってたのに、35キロから残りの 7.195 キロで、なんとですね、貯金全部吐き出して借金作りまくって2時間42分まで落ちたんですよ。でも最悪の、こういった結果になってしまったんですけれども、ある程度ですね、ちょっと事前の不安っていうのは的中したんですよ。っていうのが、この福知山マラソンを向けて私はですね、40キロ走1回もできなかったんですね。これなんでかっていうと、その今年9月まで結構猛暑がね、続いていたので、なかなかその基礎的な距離走っていうのが進まなくてですね、夏の時期に距離走を一気に走るっていうのが、思うようにできなかったと。加えて10月の後半にインフルエンザになったりとかして、結構距離走を飛ばしてしまったことが何回かあったので、明らかにですね、35キロは2本はやったんですけれども、ただ、40キロ走っていうのは1本もできてないと。よく言えばやっぱり40キロ走最低1本はやりたかったし、35キロもあと1本はやっぱり入れておきたかった。で、その前段階としてやっぱり30キロ走以下の距離走ですね、何本かね、もう少し入れておきたかったなというところはあります。だから事前にね、ちょっとこう不安要素としてあった距離走が足りないんじゃないかというところが見事的中してやっぱり落ちてしまったので、やっぱりですね、35キロ、もしくは40キロ走っていうところですね、事前にやっておいた方がいいというのは間違いないんです。ただこの35キロ40キロ走っていうところをですね、例えばレースの3週間前とか4週間前あたりに最後仕上げとして入れるっていうのが一応セオリーにはなるんですけれども、この、何ですかね、レースの3、4週間前もしくは5週間前あたりで、高強度なね、40キロ走とか35キロ走をやろうと
まあ、レースペースの 90% ぐらいでやるのが望ましいとされているので、まあまあきついと思うんですよ、この練習って。で、この練習をじゃあいきなりやれるのかって言ったら、まあ当然やれないわけなんですよね。で、そのために、こういう練習ができるようになるためには、その前段階として基礎的なね、レースペースの 80% 以下の距離走っていうのを、やっぱりやっておくっていう、何本も何本もやっぱりある程度やっておくっていうのが、とても大事になるという話を、その別の動画でさせていただきました。ここまではね、その動画の概要。まあだから、距離走っていうのは、そう、段階的にやっていくのがいいんですよっていう。で、今回の、まあメインの話、ごめんなさい、もう5分40秒も喋っちゃって。めちゃめちゃ喋っちゃいましたね。はい。ということで、こっからがですね、この動画の一番のこう本題になってくるんですけれども、高強度な距離走ですよね。だからレースの前、まあ例えば3週間とか4週間前ぐらいに最後、入れていきたい、距離走。そしてまたそのさらに1、2週間前ぐらいに入れておきたいような、何本か入れたい得意的なですね、レースペースの 90% ぐらいでやるべき距離走っていうのを、どういう風に、やるのがいいのかと、市民ランナーにとってのおすすめというテーマでお話をしていくんですけれども、正直ですよ、一人でまあレースに近い負荷での距離走をやるのってしんどくないですか？しんどいですよね。私はちょっとしんどいなって思うんですよね。基本的にですよ、基本的にテストレースで、まあフルマラソンをテストレースで使うっていうのは結構難しいなというふうにはやっぱり思うんですよ。だから例えばですけれども、市民ランナーの方で結構多いのが、まあなんていうんですかね、2月25日に大阪マラソン走りますってやったら、その1週間前とかにもフルマラソン走ってたりとか、結構連発で走ってる方も多いんですけれども、まあ、なかなかそれもね、足作りとして走ってますみたいな方もいらっしゃるんですが、基本的にはやっぱりね、フルマラソンを、のレースをですね、練習として使うみたいなとこは、まあ難しいかとは思います。で、これはですね、弊社代表の池上もですね、すごいこれを言っていて、やっぱりですね、その、フルマラソンっていうのはやっぱり一本走るとダメージも大きいし、それをやっぱりテストレースで使うっていうのはやっぱり難しいと。だから、フルマラソンでほんまに一本大きな記録を狙いたいんだったら、やっぱりですね、その、ピーキングっていうところで行くと、まあ、マラソンレースに向けて、その一本に集中するというところが大事だというところを、まあ言っています。で、私もですね、それに基本的にはやっぱり同意をするんですけれども、とはいえ、やっぱり実際自分が市民ランナーとしてやってみたその感覚的なところでいくと、やっぱりですね、フルマラソンをレースで使うっていうのもね、結構ありなんじゃないかなって最近はちょっと思っておりましてですね、その理由っていうのがいくつかあるんですけれども、まずですね、その高強度な距離走って結構その、やっぱり負荷的にも難しい、集中力的にも一人でそのレースペースの 90% ぐらいで35キロとか40キロを本当の一人でやっぱりやるって結構難しいことだと思うんですよ。で、その要因っていうのは、まあ主に二つあるかなって思っていて、まずはですね、やっぱり全く一人ということで、その集中力をね、ずっと維持するっていうところ、結構難しいところがあると。で、一回そのペースが垂れてきたりとかすると、その誰かにつくみたいなこともできないし、風が強かったりとかしたらそれも全部自分で処理しないといけないしっていうところで、まず結構そもそもその精神的にタフであるというところがまず一つの理由。で、もう一つがですね、まるっきり一人でやってると、そのどうしても給水問題が出てくるんですよね。補給をどうするのかっていうところですよね。で、河川敷とかでこう、道路脇とかに置いといて、まあそれを一回止まって飲むとかっていうのは全然大いにありなんですけれども、まあやっぱりですね、できることならそのスーッと走りながらね、飲みたいなっていうふうにも思いますし、やった時に、やっぱり給水で一回一回立ち止まってるってなると、どうしても集中力そこも切れやすくなってくると思います。なので、その補給的にも難しいっていうのがあるかなっていうふうに思います。で、こういったところをですね、その一気に解決できる方法っていうのが、やっぱりそのフルマラソンのレースに実際に出て、距離走するっていうところなのかなというふうに思うんですね。なので、やっぱりね、その、プロとか実業団のレベルになってくると、トレーニングパートナーがやっぱりいたりとか、まあ、実業団だったらチームでやりますよね。だったら、まるっきり自分一人でやるってことはあんまないんですよ。走るの一人でやるとしても、まあ、コーチがついてくれてたりだとか、まあ、誰かしらがずっとついてくれてるような状態だったりもします。で、あと、給水も渡してくれる人がいたりだとか、テーブルね、置いてあって、こう、給水をね、用意してくれてたりとかっていうこともやっぱりあるんですけれども、市民ランナーの場合ってその辺全部セルフサービスじゃないですか。だから、自分でその辺をやるってなった時に、結構ね、その、無補給にもなるし、全くの一人でやっぱりやることにもなるし、難しい部分ってどうしても出てくるんですよね。だからこそ、私はですね、結構一つこれを提唱させていただきたいのが、そのフルマラソンをね、ちょっとなんですかね、こう、高強度な距離走として使うっていうところを結構いいんじゃないかなというふうに思います。高強度な持久走、距離走ですね、レースが近づいてきて、やっぱやりたいなってなった時に、一人でなかなかやりづらいって方は、これね、結構いいんじゃないかなって、結構正直おすすめだとは思うんですけれども、まあ、なんていうか注意点があります。まず一つが、実際私これまだやったことがないんですよ。この方法ね。私は、これまでのマラソンは全部一人で練習をしてやりました。
で、全部一人で練習してやった結果どうなったかっていうと、やっぱりですね、もう一負荷上げたいなっていうところがあったんですよ。例えばマラソンで、2時間30分目指した福知山マラソンの、3週間前の、35キロ走ですね。これは一応3分43秒の、3分45秒ぐらいの平均ペースでいったんですよ。だから、レースペース 90% ぐらいでいけてるんですけれども、やっぱり余裕度も低かったですし、本当だったらこれで40キロ行きたかったんですけど、ちょっとね、無補給で、やらざるを得なかったっていうのと、気温が高かったっていうことがあって、35キロでも結構きつくて断念したんですね。だから本当はここで40キロ走行く予定だったんだけど、ここでねちょっと行ききれなかったっていうところがあったんですけど、やっぱり補給をねしっかり取れてたりとかっていうことがあれば、もうそのまま行ききれたんじゃないかなというふうには思うので、まあちょっと残念だったなっていうところはあります。これまで一人でやってるとやっぱりねその高強度なその距離走っていうのがやっぱりちょっと負荷的にねもうちょっと上げたいなっていう感じもしますし、もう少しレースの感覚を持って余裕を持って走りたいなっていうのはやっぱり正直なところにすごい思ったんですね。で、給水もやっぱりないし、後半結構ヘロヘロになってくるっていうところもあるしっていうのを考えると、やっぱりレースに出てしまうということでですね、まあその辺のなんですかね、問題点が解消されるんじゃないかっていうような、まあ、仮説をですね今ちょっと持ってるわけなんですね。で、その仮説段階であってまだちょっとこれは実行できてないので、まああくまでこれ私の仮説だということでちょっと聞いていただければというふうに思うんですけれども、まあちなみに私はこれをですね次大阪マラソンに向けては実践予定です。あの大阪マラソン2月24日なので、まあその3週間前の2月4日にですね、和歌山県で、岸口熊野マラソンっていうマラソンがあるんですよ。で、これに私エントリーしてまして、フルマラソンの3週間前にフルマラソン私1本走る予定をしております。で、ここで、まあ 42.195 キロを3分40秒で、刻んでいこうというふうに思ってます。最初から最後までずっと3分40秒でいくと、こういうような、レースプランで臨みます。だから、こういう感じでちょっと私やってみて、これでうまくいくかどうかわかんないんですけれども、まあいつもよりかはですね、だって一人だったら3分40で42キロ行くってちょっとしんどいので、やっぱりね全くの練習でそれやるっていうのはやっぱりそこはレースの場の雰囲気とかもしっかり借りながら、でまた給水とかもしっかりあるので、そういうのを使いながらできたらなというふうに思っているというところですね。さらにですねちょっとお伝えしておきたいところとしては、やっぱりねこれあのレースに出るってなるとどうしてもやっぱアドレナリンが出てですね集中状態も高くなるので、ついついペースが上がりすぎてしまうとか力を出しすぎてしまうみたいなことがどうしても出てきます。で、特にオーバーペースとか注意してくださいね。オーバーペースやると、やっぱり普通に、なんていうんですかね、こう、アンダーペースっていうのかわかんないですけど、ちょっとこう、落ち着いて入って、後半上げていくような走りをするときよりも、明らかに体へのダメージって大きくなるので、やっぱりね、そのレースに出た時の、まあ、テストレースに使うのは全然いいんですけど、やっぱりオーバーペースで熱くなってしまってですね、記録を狙おうとしすぎてしまうとか、やめておいた方がいいですね。だから、自制心を持つっていうのは、やっぱりテストレースする、な、特にフルマラソンですね、練習で使うってなった時は、むちゃくちゃ大事だと思います。自制心ですね。熱くなっちゃダメなんですよ。だから自分の設定ペースっていうのを事前に決めておいて、そこに忠実に走るっていうところは、結構ですね、まあ、このフルマラソンを練習で使うんだったら、これは絶対にやった方がいいというふうに思います。だから私もですね、その熊野マラソンで本当にこれは気をつけようかというふうには思っております。まあ、こういったところをですね、注意してやっていくと、まあ、結構その、なんていうか、高強度な距離走っていう、一人ですごいやりづらいとか、結構これがやっぱしんどいなっていうふうに思っている方の場合は、結構ですね、その、最後の仕上げの距離走っていうのがいい感じに積むことができて、まあ、負荷としても必要十分な負荷がかかって、本命のレースでですねより状態が上がって、タイムが狙えるんじゃないかなというふうにも思います。なので、まあ、まあ、何でもかんでも出ちゃダメですよ。最後の注意点としてはですね、そのレースのさすがに1週間前とかにフルマラソンをバーンってこう距離走として使うっていうのは、まあ、ピーキング上はあんまり良くないかなというふうには思うんですけれども、まあ、入れるならまあ、詰めて、まあ、3週間前とかが最後かなというふうに思います。私もね、大阪マラソン3週間前に熊野マラソンなので、まあ、3週間ぐらいやっぱり空けた方がいいとは思うんですけれども、まあ、そういうの使い方をしっかり守っていけばですね、用法、用量を守るみたいな薬みたいなもんですね。はい。守っていけば結構いいんじゃないかなというふうに思います。ただ、とは言ってもですね、その、ちょうどいいタイミングにですね、レースがないというパターンも、まあ、なくはないと思うんですよ。てか、あると思うんですよ、そういうパターンね。例えば、本命レースの3週間前とか4週間前にちょうどフルマラソンがあったら、ベストなんですけれども、まあ、そこにちょうどいいね、レースがないという場合はやっぱり一人でやらざるを得なくなってきます。あるいはね、この時期からで、まあ、例えば次の2月3月のマラソンに向けてやるってなってから、もうエントリー締め切ってますみたいなパターンとかも出てくるので、まあ、そうなった時に結局やっぱり一人で、距離走ね、高強度のやつやらないといけないと、なった時にじゃあもうどうやってやっていくのかってことなんですけれども、まあ、そのワンポイントアドバイスだけ最後して終わります。で、これはですね、トータルとして、最終的にまあ中強度以上のですね、レースに近い感覚を
をつかめていれば OK ということになるかなというふうに思います。まあ、これ何を言ってるかっていうとですね、その最初からレースペースに近いところでガンガンこう一人で距離走するのがしんどいと。で、まあ補給もなかなかね、難しいからっていうので、それがちょっとハードル高いですっていう場合はですね、まあ最初はですね、まあ低強度はちょっとまあね、低いかなと思うんですけれども、できれば中強度ぐらいからスタートしてですね、で、半分とか、通過するぐらいまではまあ中強度ぐらいで行って、後半ですね、余裕があれば、レースペースに近づけていくっていう。で、ラスト10キロか、ラスト5キロ、まあ、40キロ走とかだったら、まあ、ラスト10キロ、30キロ超えたぐらいから、レースペースぐらいまで、レースペース付近ですね、90% ぐらいまで持っていくみたいな、そういうやり方でも全然いいかなと思います。で、最後の5キロはもうレースペースまで上げるみたいな感じでもいいと思いますし、それでトータルとして、レースペースにすごく近くね、やっていくっていうやり方もありだというふうには思います。まあ、やっぱりね、レースペース 90% 付近で距離走しないといけないっていう風に思って、まあその最初からですね、結構それなりにレースペースに近いペースでやるってなってくると、やっぱり一人だとどうしても難しいとこもありますし、心理的なハードルっていうのもやっぱり高いかなという風に思いますので、最初はね、ゆっくりめから入って、最後の10キロとかでマラソンの感覚を掴んで終わるっていう、このやり方もね、大変おすすめです。で、やっぱり最初をちょっと抑え気味にやっているっていうことだけで、かなりですね、後残り、まあ、ダメージの後残りっていうのも抑えられますので、まあ非常にですね、こういうやり方を、まあ、なんですかね、距離走一人で高強度なやりづらいという方は試していただけるといいかなというふうに思います。ということで、今回ですね、この高強度な、距離走が一人でやりづらいという方はですね、ちょっとこういったやり方も参考にしていただければなというふうに思い、この動画を出させていただきました。私自身もですね、あくまでまだまだこれは仮説段階のお話なので、まだこう実証して効果が出たというふうにはちょっとまだ言えない内容ではあるんですけれども、私も2月のね、大阪マラソンに向けてそういった戦略で今回臨んでいこうかなというふうに思っておりますので、ぜひですね、何か参考になるところがあれば嬉しいなというふうに思います。ということで、今回の動画は以上となります。最後に皆さんにお知らせです。弊社ウェルビン株式会社でですね、まあ、かなりですね、人気で、これまで発行からまだ2年足らずで500人以上の方に読んでいただいている書籍、マラソンサブ3からサブ 2.5 のためのトレーニングというものがあります。で、こちらの書籍ですね、まあ、1冊3000円で通常販売してるんですけれども、まあ、今回動画をご覧いただいた方限定でですね、下記の動画概要欄の URL からですね、こちらの電子データを無料でプレゼントさせていただいています。こちらの書籍はですね、その名の通りマラソンサブ3からサブ 2.5 といったもうエリート市民ランナーと言えるレベルの記録を狙っていきたいランナーのためだけに書かれた、そんな一冊となっています。もちろんですね、そんな内容ですので、まあ難しいと思われるかもしれないんですけれども、書いてることは非常に原理原則、マラソントレーニングの原理原則っていうところからしっかりと解説して、そこから過去100年間のマラソンの歴史っていうところをしっかりとね、歴史の中でのマラソントレーニングの進化を描いて、そしてその中で最後に池上秀幸、著者の池上が考える、まあ、実際のマラソントレーニング例というものを20週間分にわたって、例を実際につけて書いております。そちらのメニューをね、もう変な話、丸々パクって、うまくですね、自分用にアレンジしてやってもかなりね、使えるような内容となっています。それは私が実証済みというところなんですけれども、まあ、ぜひですね、そんな一冊となってますので、まずはですね、こちら動画概要欄の URL から必ず電子データをお受け取りください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイ。熊野マラソンの練習で使うみたいな話をしたんですけれどもね、3分40秒でね、行くというようなことを言いましたけれども、実は3分40秒でずっと行ったら一応自己ベストなんですよ、私。はい。福知山マラソン大失速したんで2時間42分かかってますからね。それが一応自己ベストなので、もし熊野マラソンで最初から最後まで3分40でペース等で刻んだら2時間35分じゃないですか。自己ベストなんですよ。でも、それが距離走って言えるぐらい大きな力をつけて、熊野マラソンでそのタイムで行き、そして大阪マラソンで2時間28分ぐらいで帰ってこれたら嬉しいなというふうに思っております。出られる方がいたら頑張りましょう。岸口熊野マラソン、そして大阪マラソン。